初めて話した言葉は、次がいいわ。成績は最悪、元気と明るさだけが頼りのまるでダメな娘。你什么时候能给妈长回脸？彼女に降りかかる突然の出来事。怎么让你高兴一回呢？悲しみに暮れる間もなく、1981年にタイムスリップ？我还没出生呢。我看那姑娘有点眼熟。なんとそこで若かりし母に大接近。还能干点什么让我妈更高兴呢？走，干嘛去了？一会儿你趁着划船的机会多跟英子交流交流，够浪漫不？母を笑顔にすること、それが私の喜び。過去を変え、自分の未来が消えてしまっても。如果这次你们输了，将来有可能会输一辈子。你想干什么呀？或者是改变人命运啊？那些大好事吗？そして娘が知ったある真実とは。我喜欢女儿。巧了吗？不是，你就生了个女儿。若き日の母に会えたら、あなたは何をしますか？こんにちは、私のお母さん。